次は私の幼馴染 M さん、そうですね M さんで、별별 토크このもう M さんはもう本当になんかもうさ、もう私はもう最初何も、まあ最初感じたことはあるけど、なんか例えばこう日本人ってさ、こう礼儀正しいみたいな感じのイメージを、日本人は常になんかジャパニーズ is polite みたいな感じでもう世界的に広めてるじゃない。だからなんかそうだと思ったし、あとなんか里見と付き合ってやっぱり里見ってこう言い方とかなんかすごい丁寧だったりするから、まあこれがもう普通、まあ正常であるべきの日本人って私は思ってたのになんかもうあの子ってもう最初会ってもう初対面なのに急になんかもうタメ口で、呼び捨てだったっけ？多分呼び捨てタメ語でこうねかけてきて、んって思って最初、まあでもまあそういう性格なのかなみたいな感じでもう流してて、でもなんかこう相手がなんかこうなんか失恋したっていうから、私もさ元カノとのなんか失恋でなんかすごいもう大変だったから、共感してる。そうそれを思ってなんとかできることないかなって思って、まあ、食事一緒に行ったり、まあ、誘ったりしてできるだけ頻繁に遊んだだけなのになんか嫌われてたよね。なんでなんだろうね。なんか私なんかした？わかんない。あんまりなんか、まあだって一緒に遊んでたけど、なんか別にそこの2人の間で深い話とかはなかったはずだから、別に私に接点がそんななかったじゃん。思い出した。なんかこの子と M ちゃんともう一人の男の子いたんだけど、まあ同じバイト仲間って感じでまあつるんでたんだけど、なんか2人の話聞いてると、なんか男の子にも彼女いたし、 M ちゃんはまあ別れた後だったから、まあ、シングルっちゃシングルだったけど、M ちゃんはまず家庭がある人と付き合ってるっていう話をしだすし、男の子の方は彼女はいるんだけど、なんか彼女じゃなくて大体違う子の話だし、であんまウヒャンの話とかいろいろするとあんまり面白くなさそうな感じ、2人とも、ウヒャンじゃない他の人の話がもっと盛り上がるみたいな、なんかそういう感じ。まあ多分自分たちが常にそうだから、本命じゃないけど、なんていうの、その自分のパートナーの話じゃなくて、ちょっと浮気相手とかそういう人の話の方がこう盛り上がるような飲みのグループ、まあ多分どこの国にもあると思うけどさ、そういう変なグループ、なんか日本だけで、まあ M ちゃんは不倫何ヶ月ぐらい続いてたのか分かんないけどしてて、そこからして私はもうそもそもショックだったんだけど、やっぱりこうなんか言えない空気あるじゃん、そういう人たちにこう特有の。私そういう空気読まないで言っちゃうタイプだから分かんないけど、私は多分ウヒャンみたいな人にそういう人たちはそういう事実を打ち明けないからまあ嫌われるよね、私はもう最初から。だからなんかでもまあなんとか頑張っていったんだよね。いやでもちょっとそれはいずれやめなきゃっていう感じでやんわり言おうとしたんだけど、なんかそしたらすっごい顔歪まれて、歪ませて、なんか、そういうこと言ってほしくないんだよねみたいな、でもなんか私は私だしみたいな感じで言われて、不倫はするけど、不倫するのが私みたいな。それも私、そっか。なんかそのエルサのあの歌あるじゃん、フローズン1の韓国語版英語版、なんかそれをそういう状況に当てはめる国民。そう当時さ、そうエルサが悪いの、当時エルサが悪いっていうか、ディズニーの日本のね歌詞変えた人が悪いの。そのなんかレディコーっていうところをありのままのに書いたじゃん。だからもうそっからありのままありのままっていうのがもう流行りだして、
でもう不倫するのもなんかもうありのままだからみたいな感じで、なんかもうすごい変な感じにも使うようになっちゃったのよ。でもエルさんの前からそういう国だったじゃん。そうだけど、もうそれがめっちゃ流行ったから、もう正当化できちゃったの。エルサが悪い、日本の。ほんとそんな感じで、そうだね、うんその時期だったね。そう、もうディズニーはね、もうね、日本を名誉毀損で訴えてももうね、多分勝てるよ。勝てるね。勝てるよ。こうなっちゃったから。そで私も私でさ、もう、うんすっごい、うん日本に行った時にもうその子が一番好きな友達だったってう。うん。言えるぐらいすごい大事だったから、うん。今はもう縁切ったけど、だからそんなダメな男よりやっぱちゃんとした人と付き合っててほしかったから、うん。なんか不倫はダメだよって言いたかったんだけど、うん。もう家庭環境からしてそういうのが当たり前な中で育って、だからいざうん。例えば不倫とか浮気はダメですって人に言う時に、うん。なぜならっていうのをうん。もうなんか文章が作れなくて、私にだからその時にそう聞いたんだね。浮気ってなんでダメなのって私に聞いてきたじゃん。なんか雰囲気で日本人とかそういうのどうかと思うって言ったりするじゃん、うんでも雰囲気じゃなくてちゃんと理論っていうか、うん。こうなぜっていうのをちゃんと伝えたかったの、はっきり。やでもその後が本当に出てこなくて、いやでも何もその子に言えなくて、なんで浮気がダメかを説明しなきゃいけないんだよ、なんで。あじちゃん、浮気だからダメなんだよ。多分あまりにもみんな結構してる人が多いから、うん。あとまあ黙認してる、うん。なんか結構もともと愛してなくて結婚したりとかっていう夫婦もうん。多いし、うん。で、さらに進める。うん、いやだから別にするんだったらさ、もう自分たちですればいいじゃん。なんでさ、普通の人にさ、こう浮気紛れなことをこう進めたりさ、誘ったりするわけ。多分相手たち曰くそれが私の本当の姿みたいな、だからなんかうん。そうしてこそ里見らしさがみたいなのが多あり分のままの雰囲気でありのままの私、エルさの里見。エルミ。まあなんか海外にその私が行く時も応援するっていうよりは、なんかその子もうなんか、もう里見はもうあさってにもう帰ってくるでしょみたいな感じで、うん。でなんかまあ男の子の方、まあ男の子の方は別にメインじゃないからあれだけど、なんか、なんか里見の意思で行くっていうよりはなんかただついていくっていう感じだからって感じ、なんかうん。まあウヒャンについていくからって感じで、こうあんまり前向きじゃないうん。感じだったんだけど、うん。まあ、最後にも私がオーストラリア出国する直前にその子に言われたのが、なんか、ウヒャンなんか一緒にオーストラリア行くの、海外行くのがウヒャンじゃなければ応援できたのになみたいなことをうん。言われて、うん。突っ込めばよかったんだけど、うん。嫌いなのとか、だから私が何したっていうの？なんかスッてこう通っちゃって、うん耳元をこううんそのセリフが、うん。なんかぼーっとしちゃって、うん。でその子にまあ言われたショックなセリフそれだけじゃないから、もう個人的な他のセリフもいろいろあるからさ、100万歩ぐらいも譲ってね、もうそれはもうよしとして、なのになんかその子のさ、すごい立ち悪いところはさ、そんなことしといて、私のことも明らかにだって嫌いじゃん。ちょっとでも友達って思ったらそんなこと正直進めないじゃん。友達の恋人にさ、こう他の女と遊びなよとかさ、まあ進めないし、進めないし、傍観もしない応援できないって言わないし、そうなのにそんなこと散々しといて、私になんかインスタだったかな、インスタフォローしてきて、でそれで私がもう何も言わないで、それ全部里見から聞いてんだけど、何も言わないで我慢してたのにね、フォローしてくるから、もう切れるでしょ、切れるしかないでしょ。だからもうそこで切れて、嫌いなのになんでそうやってフォローしてくるのおかしくないって多分切れて、まあだからまあ正当なこと私は言ったと思う。したらなんか相手から急になんか友達だと思ってたのにみたいな感じで来て、友達ってなんだっけってなんかちょっと頭ポカンとして、まあでもそういう子は友達だとしてもそういうことするからね。絶対友達になりたくない。でとにかくそれでなんか友達だと思ってたのにみたいな感じで、なんかもうあなたみたいな人がなんか彼女で里見がかわいそうみたいな感じで言うから、私もなんかもう超キレて、であんたみたいなお友達で里見がかわいそうなんだよって私がもうそのまんま言い返して、
でだってそういう人ってあなんかもう自分が一番ムカつく傷つくようなことを相手に言うじゃん、うん、だから私そのままもう返してやって、うんだってムカつくじゃん。だからもう相手のレベルが低かったらそれに合わせるから私は。だからそうやってなんかもう言ったらなんかもう返事は結構ですみたいな感じで来たかな。返信は不要ですそうって言ってた。そうでその後にさとみに連絡が来たんだよね。多分割とすぐかな。私なんでちょっと見るの遅れたのか、バイトだったのか分かんないあ多けど、分もう仕事かなんかしてた。なんかさとみは友達だと思ってたのにみたいなのうん言われて、で、うんなんかちょっと話せるって、うんそのウヒャンなんかうんウヒャンにこういう感じで言われたんだけどちょっと話せるみたいな感じで、うんで私わざわざその子のうん最寄り駅までなぜか私が行って、うんで多分相手の子そのウヒャンのこと内心すごいビビってたのか、まあ、だって自分がさうん悪いこと私にすごいいろいろ話してたのとかさ、うん不倫してたのとか全部事実だからさ、うん多分ウヒャンに直接いろいろ言われるのがよっぽど怖かったのか、なんかさとみん一人で来るよねみたいなこととかも言われてて、弱なんかあれっぽかったよね。なんか誘拐された子供連れ戻す親みたいな、そう一人で来いみたいなそう感じでうん言われてて、一人まあ本当に一人だったから一人って言って、うんでなんか「いやウヒャンからこういう感じで来たんだけど」ってもう見せられてうん「なんで私怒られてんの?」なんか本当にどっちが彼女か分かんなくなるような状況。なんかだって相手1個年下なんだけど、こうやってなんかこうやって来たんだよねって感じで、私がなんかなんか日本人のスマホショップの店員みたいに「ちょっと拝見させていただきます」みたいな雰囲気でなんか見て、でも私も見てたからさ、一緒に住んでたし、見せてたからね、なんかもう見てるからさ、もう見たくないじゃん。言わなかったけど、でもなんかもうさーって読んで「あウヒャンらしい作品ですね」ってこうやって文字で書いてセリフこのまんまだからその時でそしたら相手の子になんか「作品?」って言われてそれはさとみが悪いでしょ。火に油うんなんか言葉がなんか出てこないっていうか、うんなんかそういう状況になると別にバカにしてたわけじゃないんだけど、なんかもうそうとしか言いようがない。うんだってウヒャンが正しいから正直その子の味方できないし、うんあとその子のおかげで私だっていろいろ傷ついたこと多かったし、うんでまあなんかね、そういうでも人のその典型的な手口ってまずうん相手からしたらなんで自分が言ってたことをウヒャンが知ってるのってなるわけよ。例えば、ウヒャンじゃなければ応援できてたのにとか、浮気進めたこととか、でいやなんでそういう友達同士での話を彼女に話すのみたいな感じでまず怒られて、でまあ私もこういう気持ちで、例えばあなたの言葉でまあ傷ついたりとかがあってねっていう説明をしたら、今度は先にごめんねって言うんじゃなくて、なんかそうやって傷ついたんだったら最初に言ってくれればいいのにみたいな、だから結局それもその場で言わなかった私が悪いみたいな、とりあえずウヒャンに言うのが一番悪いっていうニュアンスわかる、でまあでも一応謝ったけどね、その子も、謝ってない謝り方あるじゃん、まあでもそれはごめんねみたいな、でまあ本人もよっぽどウヒャンに切れたのかわかんないけども、すごい私に多分結構感情的だったと思うんだよね。後からすごいその2人で会った時に、なんか私もこんな大人げない感じでウヒャンに送っちゃったからってちょっと後悔してるじゃないけど、言ってて、でなんかこれからも私たちって友達でいていいのみたいな感じのニュアンスですごい言われて、なんかなんて答えたかわかんないけども、私はとりあえず首を縦に振るしかできない感じ、こうやってはい、そうしましょう、そうしましょうみたいなあるじゃん、なんか弱いね、雑魚だね、雑魚だなーって今でも思うけど、
まあ浮気とか進めてくる人はまあ未然に防げるとしても、似たような感じのキャラがまた現れたら多分私は同じような人間関係になっちゃう。そうだ、忘れてた。なんかウヒャンが自分にその M ちゃんにキレてきた理由っていうのが、M ちゃんが悪いことをしたから、悪友だからじゃなくて、ウヒャンが私と M ちゃんが仲いい親友同士だから嫉妬してるみたいなことを結論付けてきて、きっとそうに違いないみたいな感じ。そうは言ってないけどそんな感じで、でもウヒャンが嫉妬するんだったらさとみんともっと仲良くしちゃおうかなみたいな感じでさらって言ってきて、なんかもう聞こえなかったふりしてなんかもう病気な人ってもうどうしようもないね、本当に。でも韓国もそういう感じ？韓国のビアン事情どうなんだろうね。まずビアンじゃないしノンケだったやん。いやだからビアンカップル対ノンケみたいな。いやノンケはでもビアンに興味ないよ。韓国恋愛対象じゃないんだもんだって。ちょっとちょっかいかけて、さっきのアデレードの女みたいにちょっかいかけてきたりとか、ボディタッチ増やしたりとか。聞かないけどなかなか。本当？なかなか聞かないけど、もしあったらコメント残してください。ちょっと聞いてみたいけど、私は周りに一度も経験したことない、そういうの。ビアン同士だったらね、ドロドロあるかもしれないけどね、まあせいぜい相手がバイとかでも、相手完全にノンケなのにそういうのはあんまりない。なんか私ノンケとの方がトラブル多いよね。そういう感じの。だからなんかその人は本当に何の自信感、何の根拠があって私は自分のこと嫉妬してるって思ったんだろう、ね。でもちょいちょい、ウヤンだけじゃなくて、なんか、職場とかでこの人が自分に嫉妬してこうとかっていう話とかちょい出てきてたから。それ全部気のせい。あと例えば合コンで、その別の女の子が狙ってた男が自分のこと好きでちょっと気まずくなったとか。それね、別の女の子が狙ってるの知って、その男を落としたんだよ、わざと狙って計算して。学生時代も例えば同じクラスっていうか、まあその仲間の中の元彼とまた自分が付き合ったりとかっていう、まあ人の男を奪うのが多分楽しいんだね。でそれで優越感感じる感じ。その学生時代の話を奪ったかちょっと知らないけど、なんか絶対そんなことしてるでしょう。奪うかお古が好き、古着が好きな人いるじゃん。いやでもなんかその精神勝利の仕方すごいね。でも結構この後に話す人もそうだけど統一感あるよね。姉妹かなってぐらい結構似てるよね。みんな同じ学校卒業してるって感じだよね。なんかどこにあるんだろうね。日本に何店舗あるんだろうね、その学校。小学校みたいにめっちゃチェーンじゃない？もし義務教育じゃない？義務教育。そう。日本中学まで義務教育だけどすごいね。すごいですね。でも高校時代も結構ね、なんか男の取り合いとかすごい。自分がもともと好きな男が別の女の子が好き、でそれに腹を立てて、その子何も悪くないじゃん、その子がまだ未練がある元彼にちょっかい出すとかっていうのを高校時代から聞いてるから。韓国の高校生は多分勉強するのに忙しい。日本の高校生は恋愛に忙しい。恋愛っていうか、ドロドロドラマ、なんか朝ドラ大体そんなもんじゃん。でも高校生って日本はそんなもんじゃんって言われても知りません。そうだね。日本の高校知りません。